こんにちは、みっちゃんディクショナリーのみっちゃんです。アップルが大好きなみっちゃんです。今回はこれ、見たことある人いるかな。これ昨日初めてアップル京都に行きました。友達とね。そして友達にプレゼントしてもらいました。わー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 、嬉しい、めっちゃ嬉しい。これめっちゃ欲しかった。よくトゥデイアットアップルとかでプログラミングとかしてるたり、科学館に置いてたりします。これね、今日これミニだけどね、だいたい置いてあるのはこれの一回り大きいやつで、シールとか剥がしたけど開けていきます。ちゃんとこう持つところも、このここの会社のロゴの上の部分、これの上のここら辺ちゃんとね。で、ここからこうやって、説明書とかないのと思った人今いるでしょう。あるんですよ、これ。これね、説明書ね、このこっちのここのこんなに、ここを引っ張って、これが1、これが3で、これが2、充電が45分持つって書いてある。長持ち。これスペローミニって言いますね。スペロー、スペロー、どっちだろうね。まあスペ、多分スペローだと。で、これが、で、これまずこっち、よいしょ、多分こことここを押してグッて開けると思う。ガサーン、開いた。これ接着剤でくっついてます。中なんかコロコロしてる部品とか入ってる。外します。おっと、よいしょ、こんなやつ、こんなやつなんです。こんなテープを待つはず。テープ、ここに貼ってある。テープじゃない、なんか貼ってあります。これをどこから外すんだろう。ここ、よいしょ。あ、気持ちいいやつ。よいしょ。うわー、いい音。こんな感じ、ツルツルしてる。ちっちゃい、これほら。で、こっちに、よいしょ、こっちにね、これを開けて、下にもなんか入ってます。これも説明書かな。うん、説明書、いろいろな言語で書いて、こんなん、これ練習用ね、ピン6本と、これ充電器、これマイクロ USB かなって感じです。こんな感じ、こんな感じで、あとここに、中にコーンが3つ入ってます。ちっちゃいね、かわいい、めっちゃかわいい、このちっちゃいの。で、早速もうアプリを撮ってます。アップル、よいしょ。トゥデイアットアップルとかで多分受けた人もいるかもしれませんね、これは。はい、これでちょっと見やすくなったかな。こんな、このどっちもアプリ一応撮った。これで、これでいろいろプログラミングとかもできます。プログラミングで動かしてみるよっていうやつ、ね、で、まず、よいしょ、これのつなぎます。ロボットを接続します。あれ、なかなか出てこない。出てこない、なんで出てこない。あ、これじゃない、スフェローボルトじゃない、スフェローミニです。
あれ出てこない。もう出ない。出てくるかもな。まずちょっと説明しよう。ここで充電するみたい。で、まあ約充電、約1時間ぐらい充電してくださいってことかね。よいしょ。一回止めます。今出てきました、充電したら。いろんな色に光ってます。いろんな色に。今ね、こんな色。青。こんな感じで、でこれをタップしたら接続して動かせるっていうことけど、何分か充電しないとダメです。一回タップして、タップして、タップしました。下に豆知識が出て、ご存知でしたか。1936年ロシア人が水力で動くコンピューターを作ったんだって。すごい。いろいろ豆知識ご存知でしたか。これケースだけね。あ、ちなみに開け方はね、上と下をギュッて押したらこんな風にパカッて。あ、卵みたい。かわいい。かわいい。ちょっと。80?90? お、いろんな色に光ってます。いろんな色に、いろんな色、暗くしたら見えやすいかな。こんな風にいろんな色に、まあ今は同じ色やってた。っていうことは接続完了ってこと。わーい、わーいわーいわーい。はい、充電完了しました。充電してるときは青色に光って、充電完了したら緑色に光るみたいです。で、緑色に光ってたので、これをケースに、これ、開かない、よいしょ、あれ、あ、開いた。これをポンと入れて、これ、これでいろいろできますぜ。これタップタップタップ。おーおーおー、何何、急に暴れだした。え、こんな暴れるっけ。あ、速度が速い。おお、かわいい、かわいい、動いてる。ここの色も変えれるみたいだな。うーん、緑にしとこう。よいしょっと。で、まず味が間違えちゃった。これ、このこんな点のところ、ま、この下のドライブっていうところを押して、こんな風に出てきました。続く。で、これをこう長押ししながら、このね、今出たこの点に自分のところに合わせたら、ちゃんと掃除。おお、かわいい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 。うん、アンチでアップアップで使われて、昨日土曜日だって、昨日もね、なんかやってた、これのセッション。やっぱり土日とかやるんだなと思って、子供向けって。で、はい、こんな感じ。プログラミングするときはこれです。プログラム、ゲット。
んな感じ。これた、たくさん試しにやってみたやつ、ね、こんな風に、ね、こんな感じ、こんな感じで出てきます。こんな風にセンサーで障害物とかを避けるっていうやつもありますね。こんな感じで、他にもドローっていうのをやったら、例えば、あ、ごめん、例えばこれだったら、この描いた絵の部分を絵ができます。これで例えばピュッと、おお、あれどこ行った？あ、 iPad の後ろだ。こんな感じでね、こんな感じでできるんだよ。すごいんだね。ピュッ。で、こっちの方のアプリ何だったのって、まあこれね、まあよいしょ。操縦は次回、操縦の仕方などは次回説明します。ではさようなら。みっちゃんディクショナリーがお送りいたしました。マークさん、プレゼントありがとうございました。次回は18日の午前6時です。